はい、カフェ&キッチン向井マスターのやりたいことをやっていこう、今回もよろしくお願いいたします。今回の動画は、5月の1日日曜日に阪神競馬場で行われる天皇賞春のおすすめ馬を数頭ピックアップして紹介したいと思います。さあ、5月に入りまして、今週から6週連続 G1 始まります。ここをねプラスで乗り切っていければいいなとは思っております。ってことでね、早速ね上げていきたいんですけどもね、ちょっとね天皇賞皆さんどうでしょうかね。今回はなんか今回もまた混戦っすよね。今まだ金曜日の、今10時22時なんですけども、そのオッズだけちょっと見たんですけど、一番人気のディープボンドでさえ単勝4倍ついてるんですよね今回。だからやっぱまた、人気が割れてるってことでね、多分また難しいレースになってんじゃないかなとは思っております。まあね、人気どころがね大外に入っちゃってるっていうのもありますし、なんかやっぱりその辺がやっぱ人気割れる原因なのかなとも思っております。普通に考えたらディープボンド多分単勝下手したら2倍、 1. 何倍とかになってもおかしくないような実績を持ってるとは思うんですよね。去年、天皇賞春2着だったし、海外、秋には海外行って凱旋門賞にも挑戦して戻ってきたら時の有馬記念がエフォーリアの2着に来ると。で、今年ね初戦の阪神大賞典、も勝ちまして、連覇してますので、ここだとやっぱ実績がね抜けてんのかなとは思ってますし、結構前に行く馬が結構多いと思うんですよね。タイトルホルダーが多分逃げると思うんですけども、その後にアイアンバローズがつけたりね、他にも、そこそこ前に行く馬、テオロイヤルとかも前に行くのかな。なので結構前、平均ペースで流れるとは思うんですけど、それ息の入らない展開になるような気もするので、逆にね前に行く馬ってちょっと危ないかなとは思ってるので、そういう時にはディープポンドみたいなのがね、圧勝しちゃうんじゃないかなとは思うんですけれども、やっぱり外枠っていうので人気がちょっとね壊れてるのかなと思っております。そんな中でおすすめはやっぱり僕8枠18番ディープポンドが一番かなと思っております。今言った通りなんですけど、やっぱ実績、長距離実績がねやっぱこの馬が抜けてるかなっていう感じですし、去年の、ね、海外にも行ってタフさっていうのがやっぱ身についたんじゃないかなとは思っております。で、大外なんですけれども、うちで包まれるよりは外で折り合いつけて走った方がこの馬いいのかなっていう気はするので、3着以内から外れるってことはちょっと考えにくいかなとは思っております。で、次なんですけども、次に挙げるのが僕は、3枠の5番のマカオンドール、この馬挙げたいと思います。この馬、実績的にはちょっとね、やっぱディーポンドとかタイトルホルダー、アイアンバローズとかに比べたらやっぱ劣るんですけれども、阪神大賞典前走4着だったんですけども、その時のね、足がやっぱ良かったんですよね。直線入って、追い込んでくる足がやっぱ素晴らしかったので、阪神いいのかな。でやっぱこの展開的にね、やっぱ後ろから行って、後ろ過ぎずに行っていただくのが理想なんですよね。このまま出遅れ癖とかもあるので、ちょっとその辺だけが問題なんですけども、ちゃんとねスタートもきっちり決めていただいて、中段ぐらいに走っていただければね、馬場もやっぱうちの方が多分まだいいと思うので、最終週なんですけども、うちの方がいいかなと思ってるので、そこからやっぱ差してきて3着に入る可能性というのは高そうだなと思ってますし、父ちゃんゴールドシップで阪神得意でしたし、この馬がいいなとは思っております。で3番目に、やっぱタイトルホルダー8枠16番タイトルホルダーを入れたいと思います。さすがにねこの中で唯一の G1 馬、去年の菊花賞を勝ってますし、自力だけで見ればやっぱりねこの馬もやっぱ上位には入るのかなとは思っております。
ただね、展開がちょっとね怪しいっていうのがあるので、なんか菊花賞みたくね、まあ、気楽に逃げれるんだったら全然このまま勝つ確率は高いんでしょうけども、やっぱりね、やっぱそういうのをもう知れちゃってるっていうので、あんまり余裕を持たせた逃げっていうのはさせてくれないんじゃないかなっていうので、ちょっとね直線入った時に捕まっちゃうんじゃないかなと思って、まあちょっとね3番目ぐらいにお勧めさせていただいてるって感じですね。で、その次に、1枠1番のアイアンバローズで、4枠7番帝王ロイヤル、この2頭あげたいと思います。まあ、アイアンバローズはね、まあ、前走阪神大賞典2着だったんですけども、まあこの馬もね前に行って粘り込みだったんですけども、まあ粘り腰がやっぱすごかったっていうのと、まあね、その前のステイヤーズステークス、まあこの馬に、逃げて2着に粘ったんですけども、まあその時のレースっぷりっていうのもやっぱ素晴らしくてね、やっぱ長距離適性があるのかなっていうのは感じました。まあこの馬もまあ前々に行くのでね、最終的にちょっとどうなるか分かんないですけども、まあ前が余裕を持った展開であればタイトルホルダーと一緒にねこう粘り込めんのかなっていうのもあります。で、帝王ロイヤルに関してはね上がり馬としてねこう今4連勝してるのかな。で、まあ前走のダイヤモンドステークスがね圧巻だったので、まあこの馬も阪神コース、5戦3勝してるので、で3着に1回来てて、まあ馬券内にね8割のね確率で来てるので、まあ、この馬も、いいかなとは思っております。まあこんな感じで5頭を挙げてるんですけど、結局は1番人気から5番人気で、まとめてしまったんですけども、なんかこれ割れた時ってなんだかんだでね人気通りでね決着することっていうのが多いので、まあね、おすすめ5頭はこの5頭でいいのかなとは思っております。まあね、ちょっとシルバーソニックとかねもういいなとは思ってたんですけども、まあそれはね、うん、馬券を買うときに紐で買うかなっていう感じかもしれないです。というわけで、まあ今回はね5頭、紹介させていただきました。まずね8枠18番のディープポンド、3枠5番のマカオンドール、8枠16番タイトルホルダーで、1枠1番のアイアンバローズと4枠7番テオロイヤル、このことをおすすめさせていただきます。どうでしょうかね。まあまあちょっとね人気どころばっかなんですけど、まあそんな感じで今回は、紹介を終わらしたいと思います。はい、ということでカフェ&キッチン向井マスターのやりたいことをやっていこう、5月1日日曜日阪神競馬場で行われる、天皇賞春のおすすめ馬を5頭紹介させていただきました。皆さんどうだったでしょうか。他にもねこういう馬いるよとか、僕はこっちの方がいいなって思うこと、思う方がいらっしゃったらぜひコメント欄に、書いていただけるとめちゃくちゃ嬉しいでございます。僕のね参考にもなりますし、ね、お互いがウィンウィンになればいいなと思っております。そしてね、まあ、このチャンネル動画を見ていただいて、まあ、興味持っていただいたり、ね、まだまだこれからね競馬をどんどん盛り上げていきたいと思っているので、応援してくださる方がいらっしゃれば、チャンネル登録と高評価、チャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。はい、ということでね今回の動画は以上になります。で次の動画がですね、日曜日に上がると思いますけども、本命発表と買い目の発表と、まあ、そので馬券を買って、まあ、レース観戦してからの、いつもの祝勝会反省会の動画になります。果たして、3連勝なるか、そこですよね、まあ、できればね当てて今月も、いいスタートダッシュを、今月5月もいいスタートダッシュを切ればいいなと思っております。それで皆さん、応援の方よろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。じゃあねー。